ただいまから伊豆国立公園堂ヶ島周辺の島々、そして天然記念物の洞窟へご案内してまいります。進行方向右上に坂がございます。あちらが展望台で、多くの方が観光に訪れ、昭和天皇もこちらからご展望されております。伊豆半島は2018年にユネスコ世界ジオパークに認定されました。ここ堂ヶ島もその中の貴重な見どころとして登録されており、本日の遊覧では皆様にさまざまな景色をお楽しみいただきます。目の前に出てまいりました海が駿河湾でございます。2016年には世界で最も美しい湾クラブに加盟しており、湾を取り巻く景色の美しさは群を抜いております。ここからは時折大きな波が来てしぶきがかかることがございます。窓際のお客様、デッキにおいでのお客様は十分ご注意ください。手すりや窓から手を出さないようにお願いいたします。また波の跳ね返しがありますので十分お気をつけください。入ってまいります水道が川保水道でございます。波に削られてできた離れ島の間を通過いたします。間近に迫る崖の美しい模様は、一旦積もった火山灰などが波の動きで揺り動かされてできた波の化石とでも呼べるものでございます。左側に見
トミルクです。ごゆっくりどうぞ。はい、恐れ入ります。ありがとうございます。猫は今出払っちゃってます。そうなんです。先ほど麦にゃんが帰ってきたと思いきやまたちょっとどっか行ったので。わかりました。天井のちびにゃんが先ほど外にいる。はい、外の外にいるんですね。畑のところで。わかりました。奮発してるのを見ました。ありがとうございます。猫ちゃんいましたよ。麦にゃんこちらです。さっき帰ってきた。帰ってきたですか。はい、帰ってきた。こんにちは。こんにちは。チュール。さんの麦にゃんです。ピンチは今お外でパトロール中です。2匹。こんな広いところで暮らせたら幸せですね。広すぎて行方不明行方不明になりますね。そうだね。やってますね。猫がやりますね。こですよね。やっぱそこで撮りますよね。いいねいいねいいね。これをパトカーで使うやつだ。これ白バイでね。じゃあすいません、ちょっと並んでるところを。いいねいいね。こ
満腹御膳を並で、酢飯にしてください。変更で半承知いたしました。以上でよろしいですか。はい、お会計2090円です。8000円のご席、カウンター席のご案内でも大丈夫ですか。外行っていいですか。犬連れのお客様いますけど大丈夫ですか。犬連れのお客様いますけど大丈夫ですか。テラス席の2番の札のお席でお願いします。わかりました。はい。すいません。でこちらもらってきます。はいお道具に直接お醤油かけて召し上がってください。はいわかりましたで、お食事ありましたら、お皿様にご返却お願いいたします。はい、すいません。